Walk!
3つで、先週大阪、今日東京、明日名古屋で、今年は3カ所でバーガミフォーエバーをやります。ディスクローズ聞いたことないっていう人いますか、ここに。でも多分じゃない、絶対どんどん出てくるんですよ。聞いたことない人とか知らない人とか見たことない人どんどん出てくるんですよ。で僕らみたいなおっさんが毎年こうやってやってて、ディスクローズってどんなバンドだろうって興味持ってね、聞いてくれる人がいたら面白いなと思って、別に後世にディスクローズの名を伝えていくとかそんな大層なことじゃないです。面白くなればいいかなと思って、川上君はもういない、ディスクローズはもうないです。でも今日こういうライブじゃなくても何でもいいよ、きっかけは何でもいい、どこでもいい。ディスクローズ知って聞いてそれで人生変わったっていう人がいたら、それはディスクローズが残したハードコアパンクの可能性じゃないかと私は思います。自分の可能性と自分で選んで信じた道を行きます。 I believe in my way。